お、お、誰？あ、お父様。パヨ君、お久しぶりです。何ですかその顔は。誰って言ってますね。もちろん分かってますよ。七かまどの博士の助手であり、光の父親、未来の父親ですよ。博士に頼まれて、君のポケモン図鑑、パワーアップするため、なんとなくここに。え、怖。お父様、怖っ。それでは、パヤオくんのポケモン図鑑をお貸してください。ポケモン図鑑って言っちゃった。このソフトをここに組み込めばいいんだっけ。カチャ、カチャ。あれ？このポケモン図鑑、もしかしてパワーアップいらないかも。どういうこと？すでにオスメスの姿を、へぇー。昔と違って便利だな、せやな。おほ、そういえば、博士の手伝いもお願いするのですが、銀河団はどうなってますか？いやー、ことぶきのことも博士が気にしてたので、まあ何もないでしょうけど、それでは失礼しますね。圧をかけてきたの？もしかして。ということ。光に迫り来る恐怖を取り除けって？それが、婿としての試練。承知。あー、喉が渇いたな。水飲め。あ、ミオシティに着いたよー。素敵。ここはミオシティ、水面に入る町。素敵やん。カララニュン。カララニュンってすごい名前だ。カララニュン。ミオシティは物忘れの激しいおじいさんがいるらしいの。なんでもポケモンの遊び。おっかな。なんだ、服が少し濡れてるぞ。マサゴタンの海で水遊びでもしてきたのか。え、見られてた。バレてる、バレてる。うん。あ、チュングジュン。おっと、パヤオカヤ。この先のポケモンジムに挑戦するつもりだな。じゃあ、俺が挑戦できるか確かめてやるよ。ついさっき、え、もうもらったの、ジュンジュン。早っ。ジュンジュンいつも早いんだよな。ムクバード。うちのごぼうの方が、かわいいぞ。頑張れ、キンポポ。頑張れ、キンポポ。キンポポ脳天気、脳天キンポポのキンポポを舐めるな。柴田理恵、怒りの前歯。柴田理恵は突進の使い方をきれいに教えた。そして柴田理恵は新しく怒りの前歯を覚えた。すごい技だ。林亀、こんなピンチ何度も跳ね返してきたんだぜ。かき林亀、林亀か。いけ、ごぼう。頑張れ、頑張れ、頑張れ。ナイス、ごぼう、ナイス。ごぼう、ナイス。ごぼう、ナイス。まだまだ、俺もポケモンも諦めてない。かっけえ、主人公や。頑張れ。なんだってんだよー。やったねー。チャンピオンリーグに挑戦してチャンピオンになるのは、この、俺だからなー。ま、お前ならここのジムリーダーに勝てるだろ。さっさと勝負してこいよ。わあ、主人公ね。ミオ図書館。あ、ここだ。シロナさんが言ってたとこ。素敵やん。はい、ここはミオ図書館です。建物の中では静かにお願いしますね。わかりました。やっほー。なに？読書の邪魔はしないでね。すいません。すごい、うわぁ、アメガネくん、3階の本は読みやすいのにここ難しすぎる本ばかり。そうなんだ。図書館は静かにって書いてあるんだろう、どうせ。あ、違いました。図書館では物を食べたり飲んだりしないようにしましょう。わかりました。すごいね、上の本どうやって取るんだろう。なんか乗るやつあるよね、なんか階段みたいな。それ上がるの好きだったな。意味もなく登ってました。僕の借りたい本がいつも誰かに借りられている。あ、タイミング悪しだったね。一冊の本には好きな時代や好きな場所への思いが込められているの。それが集まった図書館はいろんな時間や空間が集まった場所だと思うの。ほー、トバリの神話。はい、トバリの神話。剣を手に入れた若者がいた。それで食べ物となるポケモンをむやみやたらと取る。え、食べ物となるポケモン、え、食べ物となるポケモンをむやみやたらと捕らえます。ポケモン、なんかさ、目を伏せてきたけど、やっぱポケモンってさ、動物と一緒でやっぱ弱肉強食なのかな。
余ったので捨ててしまった。次の年何も取れなかったポケモンは姿を見せなくなった。はい。若者は長い旅の後ポケモンを見つけ出し尋ねた。どうして姿を隠すのか。ポケモンは静かに答えた。お前が剣を振るい仲間を傷つけるなら、私たちは爪と牙でお前の仲間を傷つけよう。許せよ、私の仲間たちを守るために大事なことだ。どういうこと。若者は叫んだ。お前たちポケモンが生きていること、剣を持ってから忘れていた。もうこんな野蛮なことはしない。剣もいらない。だから許してほしい。若者の剣を地面に叩きつけて折ってみせた。ポケモンはそれを見るとどこかに消えていった。え、神謡の神話、神謡の神神話って言いそうになってた。あぶね。3匹のポケモンがいた。息を止めたまま湖深く深く潜り、苦しいのに深く深く潜り、湖のとこから大事なものを取ってくる。モンブランノーランド、クリケットさんや、モンブランク、クリケットノーランドみたいな人だね。それが大事を作るための力となっているという。クリケットさんだ。クリケットノーランド、あれクリケットノーランドで合ってる、あのクリ頭の人、ロマンだろの人。全然違った、モンブランクリケットだった。ノーランドクリケットだ、先祖は。モンブランクリケットみたいな人がいるんだな。へえ。神謡、神謡神話、神謡神話。怒るな、〇〇が来るぞ。悲しむな、〇〇が近づいてくるぞ。喜ぶと楽しむこと、当たり前の生活、それが幸せ。そうすれば〇〇様の祝福がある、というのが口癖だ。どういうこと。神謡地方の神話。昔神謡ができた時、ポケモンと人はお互いに物を送り、物を送られ支え合っていた。そこであるポケモンはいつも人を助けてやるため、人の前に現れるよう他のポケモンに話した。それからだ、人が草むらに入るとポケモンが飛び出すようになったのは。何かしてあげようとしてくれてたのかな。はじめに会ったのは混沌のうねりだけだった。すべてが混ざり合い、中心に卵が現れた。こぼれ落ちた卵に最初のものが生まれ出た。最初のものは2つの分身を作った。時間が回り始めた。空間が広がり始めた。ディアルガとパルキアのこと。さらに自分の力、体から3つの、あ、それがユクシーとアグノムとエムリットなんだ。はい。夏の分身が祈ると、物というものが生まれた。3つの命が祈ると、心というものが生まれた。世界が作り出されたので、最初のものは眠りについた。恐ろしい神話だって。そのポケモンの目を見たもの、一瞬にして記憶がおっかな、帰ることができなくなる。そのポケモンに触れたもの、3日にして感情がなくなる。そのポケモンに気をつけたもの、何かにして動けなくなり、何もできなくなる。怖っ。何のポケモンだろう。海や川で捕まえたポケモンを食べた後、やっぱりそうなんだ。骨をきれいにきれいに、ひんなひんなして、丁寧に水の中に送る。そうするとポケモンは再び肉体をつけて、この世界にも、なんかあれみたいだね、ゴールデンカムイみたい、アイヌの。ちゃんと食べたの感謝して送ってみたいな。でまた新しいカムイが来るみたいな。ひんなひんな。神話昔話その2。森の中で暮らすポケモンがいた。森の中でポケモンは皮を脱ぎ、人に戻っては眠り、またポケモンの皮をまとい村にやってくるのだった。どういうこと。皮をかぶるってどういうこと。アシリバのお父さんってこと。どういうこと。神話昔話その3。人と結婚したポケモンがいた。ポケモンと結婚した人がいた。昔は人もポケモンも同じだったから普通のことだった。じゃあ我々もポケモンってこと。どういうこと。じゃあうちらもポケモンなんだ。確かに人間とポケモンじゃなく、もう世界のすべてがポケモンなのかもしれないね。そういうこと。いやーすごかったね。これから図書館では勉強。本を読むと場所や時代を超えられるのが素敵。そうだね。ほい、父。ここのジムリーダーやトレーナーは、鋼鉄島に
出かけていってポケモンと己を鍛えてるぞ。へえ。あれ父ちゃんみたいな名前になるんだ。だってどんな目も釣れない男の中の男だし、海の中のあれみたいだね、ウソップみたい。あ、でもジムリーダーもいいな、東川さんかっこいいしな。勇敢なる海の戦士になるんだ。うちのチビは元気すぎるよ。ご静かにしてほしいね。かわいいな、元気いっぱい。僕のきらめく直感によると、この町のどこかに隠れた小道があって、小道があって、この先にお宝が眠っている。そうなの。へえ、探してみよう。あ、あれじゃね。あ、絶対そうじゃん。あそこどうやって行くんだ、どうやって行くんだ、どうやって行くんだ。わかんないね、柴田理恵。あそこだと思うんだけど、小道。行きてー。三尾シティ船着き場。船乗るかい。行く行く。じゃあ行くぜ。ぷぷーん。うわー、すげー。開くんだ。ここのさ、橋と橋の間をコナンがピューンで飛びそうじゃない。あの人どこにでも行くもんね。すごいよね、ほんとあの人。あ、着きました。早い。すごいね。なんか曇ってる。上に行ってみよう。うわ、誰もいない。物騒。不用心ですよ。鍵を閉めないで家を開けるなんて。何を考えてるんですか。わあ、不思議な音楽。絶対道に迷う。攻略サイトをちょっと見てみよう。うわ、すごい。なんかすごいね。エレベーターみたい。バイオハザードみたいと思ったけど、バイオハザードの4でなんかこれとかあったような気がしたけど、横移動じゃなかった。横移動だったね、その時は。なんかムグマみたいなとこ。鉄土。キンポポワンダールーム？何それ。大量の水を激しい勢いで相手に発射して攻撃する。あ、それハイドロポンプだ。摩訶不思議な空間を作る。5ターンの間全てのポケモンの防御と特防が入れ替わる。すごい。どうしよう。じゃあド忘れを忘れてワンダールームにしよう。キンパパのワンダールームってめっちゃ面白そう。え、誰？君は？そう、ファイアウというのか。私はゲン。いつもここで修行する物好きなトレーナーだよ。よかったら一緒に行こう。何やらポケモンが探しい。ほう、ついてきてもういいぞ。じゃあポケモンが傷ついたら私が回復してあげるよ。ありがとう。あ、山男たちに囲まれてる。あー、カツオ？磯の？やば、磯野家のカツオがこんなとこに。坊主だったのにヒゲまで蓄えて。中島はどうした？かけなげん。イケメン臭プンプン丸ですね。あー、キンポポかわいいよ。柴田理恵、剣の前。柴田理恵の剣の前。柴田理恵が舞うの見たいわ。柴田理恵の剣の舞、楽しみ。やめてー、キンポポー。キンポポラブ。キンポポラブすぎ。やっぱカメラさんさ、ごぼうが出ると引くからさ、ゲンさんのかっこいい姿が見れるね。うわ、今何？かっこいいかっこいい。風が吹くんだな、イケメンが何かやると。本当だ、風吹いてる。相手に追い風だ。
うわ、あいつらいるよ、星の源。引く？怖い、星の源、私怖い。先行ってよ。ああ、なるほど、君たちがポケモン騒ぐ理由か。星の源かっこよすぎる。この鉱山にどんな理由でも騒ぎを持ち込んでほしくないね。銀河団の俺らは全てのポケモンを奪うのだな、相棒。もう一人の僕、相棒。おう、ブラザー、ブラザーかい。というわけで、この寂れた鋼鉄島のポケモン全部奪っちゃいます。全部奪っちゃいます。ちょっとお茶目に言うね。全ての喜び、そして悲しみを分かち合う。それが信用に生きる全てのトレーナーとして、そしてポケモンの生き方だ。それを邪魔する者は許さない。さあ、ペアを殺し合う、絶対に勝つよ。分かった、星の源、一緒に戦おう。デレレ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 、怖い、銀河だ。倒せるかな、頑張る。いいな、ルカリオ、私もポコスケと冒険したい。トゥチュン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 スカンプ？かわいい。顔がケツみたいでかわいい。こっち。わあ、効果なしなんだ。あぶねえ。なんだと？なん？てんてんてんだと。わ、さっき星野源の手が見えたね。イケメンはテスラもかっこいい。手から漂う。イケメン臭。なんか手から漂うイケメン臭。つっちゃ臭いみたいになるな。手から垣間見える。感じる。イケメンのオーラ。そういうとこ。あ、キンポポ44歳、もういい年だ。あ、毒だ。キンポポ毒のダメージ、大変。ズバッと31歳。泣きたい、あまりにも悲しくて。強いコンビなんてやつらだ。私と星野源だからな、当たり前だ。まいった、すごいコンビネーションだ。デレレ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 レ、お前ら2人、そしてポケモンと相棒、帰ろうぜ。もういい、相棒だな、ブラザー。ドゥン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 。だいたい今銀河団どうなってるかわかんないぜ。どういうこと？何があったんだ君の。あ、星野源、いいんだよそんなこと。君のおかげで助かったよ。よければこのポケ、え、なんだろう、嬉しい。はい、ありがとう。その卵から生まれてくるポケモンにいろんな世界を見せてあげてほしい。なんだろう、手持ちに加えよう。君と一緒にいてとても面白かった、星野源。私もいろんな場所で自分の力を試そうと思う。じゃあまた会おう。気をつけて帰るんだよ。イケメン、最後までイケメンなんですね。あ、まだ一緒にいるんですか。わかりました。あ、待って、一緒についてくると思った。待って、星野源。あ、いた。じゃあね、星野源、君と一緒にいてとても面白かった。私もいろんな場所で自分の力を試そうと思う。バイバイ星野源、バイバイ。デレレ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 レ、出ました。お、柴田理恵、お疲れ。すごい霧がかかってる。いやー、いい出会いだったね。イケメンとちょっと冒険できたの嬉しかった。じゃ、戻ろう。はよ、着いた。さて、私確かさ、なんだ、あそこ行ってないんだよね。あそこ。タタラバ行ってねえさ。タタラバ行こう。